か子供の時の話なんだけど、ええ。ええ。なんか好きな男の子を巡ってうん。ライバルを蹴落とそうみたいはいはいな、はい。おまじないと称し、ええ。それ呪いじゃないのみたいなことをしている子がいた。はあ、で、それ聞いてました？聞いてたよ。へえ。聞いてたけど自分にも返ってきてたよ。あ、やっぱり、やっそういうぱのっさ、そんて。な性格悪いやつはさ、ダメなんだよ。なるほどね。そういうのは何て言うんですか？呪詛返しってやつですか？呪詛返しに会うっていうか、呪った人が、呪うなりの代償を払うわけよ。対価に当たる。代償を払わされちゃうわけよ。それは何？呪われた人から帰ってきたっていうことではななく。くて。呪うからには、私のこれを差し出しますからお願いしますという。なるほど本ね。来そうあるべきのところをしないからさ、思わぬ不幸に遭ってしまったことになるけど、本来髪の毛をバッサリ切って決意のほどを なるほど差なしる出しほど。て「お願いしますあの人」とかっていうような。あとは自分は何日も断食してとか、とにかく自分でまず代償を払って、その上で呪ったりっていうのが本来なるほど。の呪いだと思うのね。そういうのをしないから。しないから穴二つってどこに来ちゃうか分かんないわけ、代償が。なるほどなるほど。そうなんですか。だじかゃあ、ら呪ほら、詛返しっていうのはまた別なわけですか。呪詛返しは別だね。呪われてんのに気がついてクソとやり返す みたいな。なるほどね。だからねえ、ハエが来たから追っ払うみたいなのとか、そんな感じじゃない？なるほどなるほど。それで呪いをかけた人に帰っていくわけですね。なんかその方法として鏡を持ち歩くっていうのはやっぱ定番なんですかね。でもね、その時の持ち歩くのは鏡は外側に向けるんだよね。例えばカバンの中なんかの外側にこうちょっと向けて入れておそくとかうね。そなるほどね。あとお経を寝室に貼るっていうのがいいって聞いたんですけど、どうなんですか？うお経はやっぱり本人の安心材料みたいな感じで、本人の気持ちが強くなるから返せるって感じじゃない？受け付けないっていうか、なるほど。気分的な問題ですね。気分的なっていうか、まあそれでなんていうの、生命力がアップするとさ、返せちゃうわけよ。なるほど。ほら、若者はシャワー浴びた後水はじきがいいみたいな。なるほど、そういうことですね。違うかな、わかんないけど、多老人なんか分染み込んでるってありますからね。そんな先感じ、生そとんなかね。感じ パーンみたいな感じなでるほね。ど、なるほど。